無料の罠の話、知らないと損してる人マジで多い。初回無料、ノーラには自動課金や勧誘が潜む。無料試し、自動有料以降のサブスクは7割超。無料セミナーから高額情報商材販売への動線が定番。解約斡旋による年間損失は平均3万円。ここで多くの人がハマる落とし穴。3日間無料を逃すと自動的に年間契約になるパターンあり。じゃあどうすればいいか。無料登録時に解約方法も同時に確認しておく。サブスク解約フローの簡易化が法整備で進行中。今日やるべきことは一つ。無料登録したらカレンダーに解約期限を即セット。知ってる人と知らない人で生涯1000万円変わる。保存してお金をかけ登録しといて。